どうも、エルザです。それでは、アンチャーテッドやっていきたいと思います。さあ、チャプター9入ったんで、早速進めていきましょう。おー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 、あぶないあぶないあぶない。普通に出落ちするところやったわ。崩れちゃないだろ。死んでも知らねえぞ。大丈夫だ、来い。本当に？どう見ても適当に作られてんだろう。平気だって。海賊製だぞ。やばそう。それはやばそう。ああ、なんかやばいの出てくるかな。こっちは特にないか。こっちか。さあ門くぐって、お、なんか仕掛けが作動したね。まああっちには戻れないな。まあ落とし穴に落ちたってわけでもないし。謎解きか。これすげえな。すごいかも。スイッチがあったぞ。慎重。うわー、よし、そんじゃこいつの手を取るぞ。おいおい、これでリバルテスト経過は支援。そういうことか。で、こいつは失敗したっけ。それは避けたいな。下に何かあるぞ。あれはバケツだな。なるほど。どうする。バケツね。バケツね。どうしようかね。特に何か触れるわけでもなく、仕掛けっぽい板があるぞ。バケツに水入れて置いてみろよ。わかった。水？あ、降りれたのか。入れたぞ。よし、渡してくれ。はーい。はい。あのでかい歯車に戻してみる。そうだね。何の歯車だ。よし、なんとなく分かってきたぞ。十字架と関係ある。ああ、多分これはキリストとディスマスとゲスタスを表してるんじゃないか。じゃあ白い十字架がディスマスだな。なら黒のはゲスタスだ。そしたらで、こうしてここ回せば、これでいいはずだ。やってみるか。ほんじゃ、オッケー。サムがスイッチ引くの。
おお、成功。姉さん見ろ、正解だな。生きてるよな。罠のことなら姉さんドレイクにお任せ。光の位置まで十字架を動かす。いや、終わったんだけどね。今のやつがテストなら一体何を試すつもりだったんだ。水汲みか。ディスマスを知ってるかだろう。エイブリーと仲間たちが大好きだったみたいだからな。簡単なテストだな。これだけじゃないのか。まさか。嘘でしょ、大ぶど。いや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 、今のはびっくりするわ。よし、あの崩れた橋まで行けってことか。だろうな、道を探すか。そうだね。来いよ、上げてやる。これだね。行くよ。ただ上からサムにどうにか手伝ってもらわないといけないね。さっき見て届かない距離だもんね。いいものを見つけたぞ。またこれであそこの崖の出っ張りまで行けるだろう。さすが。だいたい力仕事は俺か。出っ張りまでって言ってもこっち上がってくるぐらいか。あ、いや、違うか。ここだ、レイさん。ついてこい。さあ。もっと楽に行けないもんかね。本当だよ。橋が崩れてなかったら、もっと楽に行けたんだろうけどな。数百年遅かったみたいだな。さて、何があるかな。天井が低いぞ、気をつけ。いて。ああ、そっちがな。そうだね。光が見えるぞ。あら、ぐるーって回っただけか。なんだ、お宝があるかと思ったじゃないか。地下墓地か。なるほどね、聖堂の地下だし。これか。これ崩れるね。よし、ちょっと待て。聞け。宿舎の方はどうなんだ。あの手の込んだ墓石ぐらいですよ。集会場付近は掘り起こした。終わりました。北西側も完了してます。南側はどうなってるんだい。手つかずです。クレーンを運ぶのに1日かかります。ナデン、取り掛かって。クレーンなしでも調査するんだ。直ちに数名向かわせます。いいだろう。ライフ、写本の方はどうなんだい。ちょっといいか。また報告して。わかりました。聞いた？聖堂の地下に部屋があったんだよ。ああ、聞いた。見たのか？いや、なんだ？発掘作業のおかげで消えちまったよ、ほとんどね。みんなダイナマイトが大好きだ。最高級の装備を持った荒くれ集団。でも1ヶ月かかる仕事を2日で終わらせたんだよ。終わらせた？瓦礫の山にしといてか？そう、わかった。どうも。過激なことをするときは事前に報告させるよ。それか奴らにお預けって言っとけ。吹っ飛ばされる前に俺が手がかりを探す。無理だよ、これ以上待ってられないんだ。言っちゃ悪いが、俺の方が経験豊富なはずだ。違うか。
言われた通りにしたさ。だろうな。ここを壊したいようにしか見えないがな。まさか私はオークションの前にあの十字架を盗み出したかったんだよ。あのオークションには頼りになる部下を連れていけないから。オークションで手に入れるのが一番安全だろ。自分の直感に従わず、あんたに従ったらライバル登場する。奴は想定外だね。おびき寄せたかったんだろ。おい、そんなわけないだろ。彼が必要だから。そうだろ。とにかく安全なやり方はうんざり。宝があるなら見つけ出す。もしなければ、そろそろ諦めたら。ねえ、ビジネスでしょ。そうだな。何かあったら報告する。奴らがお宝を吹っ飛ばす前に行こう。ラブシーンはごめんだしな。待て、ナディンの言ってたこと。何だ。お前をおびき寄せるって話。奴に先越されなきゃそれでいい。気にすんな。まあ謎解きってか、そのあたりはね。あいつは一体どこの話をしてたんだろうな。どっか他の部屋だろ。ここには俺たちしかいない。聞かれてる前提で話してるわけではないと思うけどね。あ、どうだろうかね。ちょっと失礼。ちょっと失礼。ちょっと高い。ジャンプ台なんかないよな。うちの庭に置いてきた。くそ。あれどうにか取れないかな。欲しい。欲しいよね。ここではない。お、なんかある？なんかあるね。なるほど。で、で降りて。はい、これで OK。 なんか爆破音が聞こえたけど、気のせいだろうね。気のせいってことにしとこうか。あー、これで落とす。待ってろ。やるじゃん。キノコ、行くぞ。これありがたいね。なんで木箱があるのかはちょっと不思議だけど、まあそんなに気にせずね。やばいね。まあ聖堂には近づいてるってことだろ。すごいな。想像してたよりかなり凝った作りしてる。橋はダメだ。別の道を探そう。ダメ元だ。マジで。だっかんな。はあ。ダメ元だ。さあこれで。箱より軽くてよかったな。ほんとね。よし。どういう箱やっていう感じはするけどね。やってみるか。で。
まだいけない。これだったらよし、いけた。橋なんていらない。そうか、俺はちゃんとした橋欲しいけど。そうだね、安全というか安心するよね。こっちだ。ここがこんだけ崩れまくってなかったら俺たち閉じ込められてたかも。姉さん、周りを見ろ。マジかよ、これもテストだったんだろうけどボロボロになっちゃってるな。まあ今目の前の問題はどうやって向こうに行くかだな。そうだね。うん、あ、いけるね。はい、無事降りれた。これは？これ入り江っていうのがね、またね。ドーントレス号船長トーマス・ハワードが奴に踊らされ愚か者だということを指示しておくと。あのかなり頑丈そうなシーソーみたいなのを使ってみる。これか。んじゃダメ元だ。おい姉さん止まれ、無理だ、低すぎる。俺が押さえてる、行け。危ない危ない、落とされるところだった。なるほど、やった、いいぞ。ああで、俺はどうする。まあ、ちょいっと待って。おい、あの装置を見てみろよ。ほんと、わざわざこういうヤバい罠を作っちまうなんて尊敬しちゃうね。ほんとね。よし、おもりになりそうなものがあった。いいね。で、これを乗せていけるわけだ。これより重いぞ。うん、じゃあ、一応試すかな。おお。おい、アクロバットか？あ、くそ。走れ、走れ、走れ、走れ。やばい、やばい、やばい。ほい。行かねえ。よし、サンキュー。取れなかったね。もうちょいマシな罠にしてほしいな。まったく、俺はもう罠ごめんだ。なんかここの像を見てるとワクワクしてこない。なんなんだ、宝を埋めるのに装飾はいらないだろう。手の込んだテストもな。ゲー、ほんとこれ嫌い。まあね、あんまりいい気はしないね。針があるね。また十字架だ。こいつには宝石がついてる。おい、やろ。危ね。あ、何？いいか。他に高そうなもんあったか。なるほど。これもテストだ。強欲。ああ。そういうこと。よし、それじゃ。きっとコインじゃ。コインか。自信あんの？まあそこそこ。そこそこで我慢。まずは一つだけ。強欲ね。オッケー。罠来るなよ。
この形。マダガスカルだ。見ろ、ここの星。ここに埋めてるのか。キングスベイだ。その通り。あの野郎、ふざけやがって。何が？エイブリーだ。俺たちはもてあそんでる。ここのはずだったろ。でもお宝は一体どこだな。あ、じゃあキングスベイの次はどこだ？北極か宇宙か。姉さん、資格あるものには楽園が待っている。集めていたんだ。集めていた。ああ、仲間を集めてたんだ。集めるって何をだよ。くそ。二人とも随分想像しい。銃を床に、ゆっくり。あんたにも貸しがある。窓から放り投げてもまだ不満？レイフ、レイフ、聞こえる？今墓地にいる。奴らここにいたぞ。目の前にいるわよ。何？どこだ？聖堂に戻りな。穴をたどって。すぐに行く。頼むからまだ撃つなよ。じゃあ早くして。キングスベイ、キングスベイのどこにあるか、それを知るには十字架が必要だけど、使い方を知ってる人間は二人だけ。あんたたちってこと？そう、レイフじゃ時間かかること間違いなし。悪いけど取引はしないよ。十字架像を。十字架像じゃない。何？本来十字架像ってのはキリスト。やっぱ何でもない。触らないで。ついちまったみたいだな。本当だよ。殴って蹴って火をつけただな。出したぞ。やっちまえ。そして。やったな。痛いねえ。それは。取ったもの勝ちだろう。
たいね。意外と当たりそうで当たらないね。おやべ。そっちがいい。ショットガンのが相性がいい。今は12か。お前に勝ちではねえんだよ。おいこらネイト、ここでもドンパに聞こえてんぞ。すまんな。長い。とっととここから連れ出してくれ。やれやれだな。待てよ、かっ飛ばしたぜ。あれをぶっ壊すんだ。どれだよ、ぶっ壊すのはどれ。あれ、壊れた。早く行こう。そうだね。サム、スナイパーだ。隠れろ。いいの持ってんじゃん。いや、やっぱスナイパーいいね。いる感じか。走れ、止まるな。お前いつもこんなことしてるのか。違う。いや、だから、そうだ。ああ、もう誰も。どっちや。観光にぴったりってサリバ言ってなかったか。何も見えねえ。いいからこのままミスルまで降りるんだ。
さあショットガンだね。いや違う、右側か。結構綺麗だった気がしたけどな。しくったな。奴らだ。サム、こっちだ。ここを通ってくれ。覚悟はできたか。どうしてくれな。カービン当たんねえ。ちょっと待った。いっか。やべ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 。AKのが精度いい。やばいっすねはやばかったな。あいつら俺の飛行機を撃ちやがった。お疲れ様。はまたガスカルまでどれくらいだ。空振りか。まあな。何言ってんだ、見ろよ、お宝だ。まずは一枚か。残りはマダガスカルか。ああ、マダガスカルの地図が床に書いてある部屋があったから。あ、きっとそこだ。無駄足になりそうな気がするのは気のせいか。スコットランドに財宝はなかったんだって。じゃあ何のために来たってんだ。聖ディスマスの十字架は。だから言ってるだろ、エイブリーは仲間を集めてた。十字架は招待状で、洞窟はまあ一種の試練だよ。じゃあ俺らパスした。おめでとう、眼帯とオウムがもらえるぜ。わからん、なぜ奴らは人を選ぶのにそんな面倒くさいことをする。自己防衛だよ。エイブリーは当時世界一の賞金首だったんだ。信頼できる仲間を集めてみんなのお宝を守ったんだろ。みんなのってなんだよ。いやほら、だからさ、トーマス・デューはすでに名打ての海賊だった。んじゃ彼がエイブリーと手を組むことに何の得がある。きっとエイブリーが十字架を送ったのは自分と同レベルの海賊だけだ。もし全員が同じ場所にお宝を隠していたら。まあそりゃ船一隻ごとき霞んじまうな。その通り。おお、そりゃすげえ。それでマダガスカルのどこに行きゃいいってんだ。キングスベイだ。当時海賊のアジトだったとこだよ。知ってるよ、でかいところだ。で、詳しい位置は。それが地図の部屋は崩れちまったからな。ほら。何笑ってんだ。試練を通過した海賊仲間だ。奴らにただ一つ残るものは。火山が掘られてる。
キングスベイの近くに火山があるな。ならそこにひとっ飛びと行くか。ネイト、ね、ネイト。エレナ、ずっと電話してたのよ。大丈夫？ああ、てかどうして？ニュースで見たの。そっち洪水なんでしょ？モンスーンの時期にマレーシアへ行くのはやめた方が良かったかもね。だな。そんで足止め食らっちまってさ、装備も壊れちゃったけど、みんなは無事だよ。それならいいんだけど、明日から仕事なの。それが実は延期だから、ちょっと10日くらい帰国がずれるかも。10日も。それなら帰りのチケット私が買っておくわ。いや、それはこっちでやるからいいよ。てか余裕を持ってってだけのことだしさ、そんなにかからないよ。わかった。でも焦らずに気をつけてね。もちろん平気さ。あ、エレナごめん、ジェイムソンが呼んでる。そろそろ行かなくちゃ。ええ、愛してる。私も。衛星の情報はどうだ？今んとこさっぱりだな。電波が切れた。な、電波がいらないものは紙だ。よし、このルートなら火山にまっすぐ行けそうだな。揺れそうだけど。それじゃあ行くか。了解。行こう。チャプター10、12の塔と。地図によると火山の周りに建物がある。古い拠点とか見張り塔がいくつかな。見張り塔？エイブリーは世界一の賞金首だ。ここにお宝があれば見張りが必要だったはず。その塔の一つが火山の麓にある。エイブリーのお宝も。そう祈ってよぜ。はい、ということで今回ここまでになります。まあ結構アクションが強いので面白いね、なんだかんだね。いやー、次は火山ということで、なんか世界一周してるような気分になってくるけど、次回も楽しんでやっていきたいなと思います。それではここまでご視聴ありがとうございました。良ければチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃあまたな。